猫語がわかるんですかって？もちろんですよ。もちろん。簡単です。その言語を分かろうとするんじゃなくて、その言語を使えるようになってしまえば、言語の本質を理解することは容易なんです。それは猫語も一緒。だから、猫の言葉を理解しようとするんじゃない。まず自分が使えるようになること。そこから始まります。メロン、メロン取ってくれ。メロン取ってくれよ。メロン。かわいそうな。あじさんは、死ぬよ。先が、先が、先が、先が。